どうも、こんばんは。平井博明です。今回はですね、フォロースルーのクラブの角度がちょっと見てて、あ、合ってないなぁと思ったので、ちょっとこの動画を撮っていきたいと思うんですけども、その動画の内容というのはですね、フォロースルーでクラブって斜めになってないとうまくボールが上がっていきませんよ。飛距離が出せませんよ。捕まりませんよ。っていうことなのに、その逆の向きに逆の向きになると左に引っ掛ける球が上がらないスライスが出るっていうことになるのでその原因を動画にしていきたいと思います。平井博明のワンナップゴルフ。まず僕が言いたいことはですね、ちょっとざっと言います。フォロースルーでこの向きになってるのが正解なんですけど、この向きなんですよ。ヘッドが右、グリップが左っていうのが、まあ良くない例なんですけど、正しい例というか、やっていただきたいのは、グリップが右でヘッドが左なんですよ。こういうこと。それは何の位置かって言ったら、テイクバックこの位置なんですよ。この位置と、この位置。この位置と、この位置。ここの斜めと斜めをやったら勝手なショットって言いますよね。ちょっと待ってみます。あれってね、プロが言ってるから。もう嘘だから、それ。いや、本当なの。結局、フェースをしっかりと開いて閉じる動きを加えてあげなきゃいけないと思うんですよね。この間、まっすぐ引きすぎて、まあ、ミスが出るっていう動画もやったんですけども、それと一緒で、フェースのまっすぐまっすぐって意識しすぎると、結局、こういう動きになるんですよ。こういう動き。それってヘッドが動かない動きにほぼ似てるんですよね。なんで、ヘッドの加速につながらない、飛距離につながらないので、結局、こうやってまっすぐにします。って言ったら、ここのポジションの時にフェンスを真上向けてください。で、反対側のこのポジションの時にフェンスを真下向けてください。そう。この動き。なんかそれ、わかりやすいね。でしょ？平行にすると。そうなんだ。ただ斜めにすると分かりにくくなっちゃうけど。そうなの。こうやってやって、ここで立ててますよ。うん、この状態です。そうだね。そう、この状態で、こう、あ、真上。立てるんだ。そう。で、真下。で、大体この時に、はい、真下っていう人いる。真下はこう。真上はこう。ちゃんとやろう、これ。へぇ。感覚ですよ。あ、そうなんだ。ポロ君何時って言って12時。はい、そっから。言えばいいの？うん。3時。おぉ。ああ、そういう感じ。それがちゃんと、最初見ながらでもいいんですよ。とにかく、開閉をさせることっていうのが大事で、で、それが何につながるかって言ったら、リストターンとか、まあ、フェースローテーション。直接つながることなので、球を打つときにちゃんと捕まえられるかどうかのチェックをしてくださいってことなんです。それがボールを飛ばす、例えばドローボールを打つっていうことにすごく大事なことなんですよね。だからそれはスイング中に入らなきゃいけないことなので、まあそれを意識するためにフェースをこうやってしっかりと開閉させること。ほんとこんな家の中でもいいですよ、こんなの。こうやって見ながら。で、それをだんだん下げてるんですよ。でも下げていくとなんか分かりづらくなっちゃうんだね。確かにね。なんかね。確かに。なんかね、斜めになるからさ。ああ、そうだよね。そう。そしたら、真上向くじゃない？ああ、本当だね。で、反対向く。で、それ以上振った時にこう斜めになる。こう。
あれだね、すげえ当たり前の声で言うけど、違うんだね、向いてる面が。立ってるっていうかさ、あ、その、打つときと、こっちと向こうが。いや、なんとなく、あの、イメージで言うとさ、面をそのままさ、こう上げて、こう。あ、あ、こういうこと？そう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 、打ってるような感じするけどさ。あ、違う。ほんとね。こうなるんだね。こう。あ、じゃあ、面は変わってないのね。面は変わってない。例えば、これを、うん、クラブを地面と平行になるまで前傾浅くするね。こうなるじゃん。うん。したら、テイクバックが出るでしょ。うん。うんうんうん。で、こっからコックするでしょ。うん。そう。ずーっとリーディングエッジは地面と垂直。そうだね。こう。で、この位置をキープしなきゃいけないから、うん、前傾を取った時に、ちょっとねじれる、うん。こうやって。うん。確かにでも違うね。違うよね。うん。ちょっとでもねじるからね。ああ。打つときは。うん。ねじるかもしれない。ああ。ちょっとねじるね。ねじってる。ねじった方がでもいいね。そのまままっすぐだと、本当に力が伝わりづらい、うん。そうだよね。ねじんないとさっき地面と平行でやったときに、その向きになんないもんね。うん、そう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 。そうだよね。ねじらないと。うん。そうだよね。うん。そうだね。ちょっとねじる。こうやって。あ、でもこの前傾姿勢に対して、うん、まあ、イメージ、このプラスっていう字になるイメージで、クラブをこう斜めに上げる意識。垂直ね。そう。はい。あ、そう、垂直。反対側も。まあ、トップの位置で右肩にクラブがこうやって重なるぐらい。で、フォローの時に、トール君から見てる時に、フォローで左肩からクラブが生えてくるイメージ。こうやって。うんうんうん。そう。そういうイメージだと、こうやってなりやすいよね。こうじゃなくて、こういう感じ。そうすると綺麗にクラブが動いてきて、ボールは掴まりやすい。変にスライスって出なくなる。なんか輪っか通すのと同じだね。あ、そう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 。イメージは輪っかがね、この向き。ああ。こうじゃなくてこの向き。反対側もこの向き。斜めの。輪っかの向きはこの向きで、こう通していく。こう。反対側もこう通していく感じ。こういう風に。イメージ的に。そうすると綺麗にこう。スイングプレーになる。前傾してるからその向きになると。あ、そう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 。自分の体の向き、前傾の角度の。そう。の輪っかに通す。そう。もちろん、ショートアイアンになればなるほどこういう輪っかになるし、ドライバーになればなるほどこういう輪っかになるっていう、立ってくるっていう感じでね。前傾も起きてくるし。クラブの長さによって、この輪っかの角度は変わりますよと。ここのクラブの角度も、こう、ドライバーが一番フラットで、ショートアイアンが一番アップライトになるっていう感じで。初めて見た人のために輪っかやってあげたら。あ、ですね。自分の体の9時3時のポジションで、クラブヘッドを動かすために、ここにこう、輪っかをイメージするんですよ。で、その輪っかを下からヘッドをこうやって通していくイメージ。で、こう、こう、左右やってあげるんですよ。そうすると、クラブヘッド、家でも動くってことなんですよ。それすごく大事で、こことここがくぐると、ここがすごいヘッドのスピードになりますよ、ってことなんですよ。こうやって。そうすると、通そうとしただけなのに、ここがスピードが上がるってことなんですね。それがすごくヘッドを動かすってことで大事なポイントなので、ここに輪っかを通すイメージとして、こう、9時と3時のところをめがけて、ヘッドをこうやって、ぐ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 ってこう。通してあげる。こういうイメージです。そうすると、まあ、ヘッドが動きやすいですよ。それやると、最初に言ってたそのフォローのクラブの形も良くなる。そう、やりやすい。その輪っかの角度をイメージしていただいて、うん、この斜めの角度。通したいクラブの垂直のこの輪っかの角度にしてあげればいいんですよね。そう。しっかりと、こうやって、
なるイメージを持っていただいたらいいです。そうすると、ここが綺麗にクラブが斜めに入ってくるんで、ボールが捕まりやすいですよとです、ね。その意識で、ちょっと練習してみてください。はい。なんかですね、手の位置とクラブヘッドの位置が、ミスの出る方、スライス出る方、球が低い方っていうのは、逆になってますよってことなんですよ。これが逆なんですよ。正解はこっち。手が右で、とか左の意識でフォローするのを取ってくださいってことなんで、その意識でフォローするのを頑張って取ってみてください。最初軽く振ってもいいんですよ。ゆっくりでもいいです。もちろん素振りでもいいんです。その斜めになる形っていうのはどういう体の感覚なのかっていうのを体で覚えてから練習してみてください。はい。動画も以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。ワンラップゴルフではオンラインサロンをやっておりますが、絶対入らないでください。